はいどうもこんにちは。またマッチの話なんですけど、近藤真彦事務所も無視できなかったアンチ増殖の背景だそうです。こうなんだかんだ言ってマッチってね、嫌いな人が多いんだなぁと思いましたけどね。アンチが多いって言うんですか。なんかやっとね、なんか昨日ぐらいからテレビでも取り上げるようになってきましたけどね。バイキングなんかでも結構やるようになって、でもバイキングは完全にマッチ擁護派でしたね。マッチぐらいの大物だったらいいだろうみたいなこと言ってましたね。ジャニーズ事務所は日増しに高まるファンの不満を無視できないというところまで追い詰められたと受け止められるらしいですね。まあ要はメリーさんっていうのもね、なかなかね、あのスマップに対してひどい仕打ちをしたと言われてるんですかね。そのメリーさんが最も求愛してるのがマッチと。で、今回の不倫スキャンダルをマッチ、イコールメリーさんという図式で捉えて、批判するスマップファンも多いらしいですね。特に、まあ、マッチの絶頂期や知らない若手グループのファン、5年前の忌々しい記憶なんですって。それは何なのかというと、2014年から15年にかけて行われた恒例ジャニーズのカウントダウンコンサート。マッチはその時35周年企画としてデビュー曲スニーカーブルースをはじめ、代表曲を他のグループと共に延々と大合唱と。会場のファンのお目当ては後輩のグループだったんだけど、近藤祭りは本音を言えば苦しい時間以外に何者でもなかったと。あるレコード会社関係者は、ファンの間でこの年のカウントダウンコンサートは悪夢として語り継がれていると。この年から若手グループのファンにも近藤さんのアンチが急増したと。一連の騒動で本人自体、マッチ本人自体もまさかここまで嫌われていたとは思わなかっただろうと、一から出直すしかないってなってますけど、マッチの全盛期を知ってる僕からした、僕みたいなね、人からし、僕みたいな年代からしたら、マッチって言ったらすごいんですけど、なんだろうな、スマップ世代ぐらいからの人はマッチの全盛期なんて知らないですもんね。で、ただいるだけの人になってますもんね。別に曲があるわけでもないし、そんなにテレビ出るわけでもないから。それがなんかね、まあそれこそ嵐からファンになった人でカウントダウンコンサートに行って、マッチが思いっきりやられたら、誰このおっさんって話にはなるでしょうね。まあそんな感じなので、ちょっと一曲すいません。マッチの。全盛期のマッチを知らない人っていうので、僕は全盛期を知ってるものからすると、ちょっと一曲全盛期の曲をやらせてください。尺稼ぎのために。じゃあすいません。マッチの曲で。情熱熱風セレナーデっていう、まあ全盛期の曲をやらせてください。名前さえ知らないのに、お前に恋したのさ。揺れてハラハラ悩んで眠れない、ムーンライトがキラリ、お前の胸がロズの瞳がシャイで歩けない、決めてドキドキ胸はくじけ気分。 Dream Lady Against the Dream Lady ポニーテル、 Dream Lady Against the Dream Lady ポニーテル。素肌にシャツがセクシー、ちょっと濡れてるセクシー、見慣れる髪もセクシー、だから行くぜ、ああ情熱なく狙い撃ち決めてやる。それなのに飛び回りと詰めるだけなんだ、どうかしてる、ハラハラ悩んでポニーテール、赤いヒールがぐさり肌を刺した、歌が外した君髪たまらない、抱いてドキドキ俺はさらら気分、悩んで時がもらいキス、悩んで開かのせんキス、悩んで時がもらいキス、悩んで日だらけモーニングキス。ありがとうございました。